んか紫にしようと思って、暗めの、全然紫じゃないんだけどでもね、ほんのり紫なの、本当にほんのり気持ち紫なの。なんか今入れたばっかだから、なんかすごいほぼ黒みたいな感じだけど、そう、なんか紫、ちょっと紫混じりです。なんかもっとすごい光当たるともっと紫、そうほんのり紫。そうだね、だから3回ぐらいシャンプーしたらいい感じかなみたいな気持ち。ワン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 、こんばんは。4日の僕隊当選した、おおめでとう。僕隊です、僕隊4日、4日ってどこだ、何ポチだろう。他はね、何どこでしょう、どこだっけな。4日は、うん、あれだね、アイドルとひまわりだね。こんばんは、こんばんは。お、夏目さん、くまちゃんありがとうございます。お、なに冬バージョンくまちゃん、かわいい、ありがとうございます。ニャン姉ちゃんものディフェンス好きです。え、嬉しい。ディフェンスいいよね。ディフェンス難しいけど楽しい。ディフェンス好きです。ひまわりも好き、うん、いいよ、どっちもいいよね。ひまわりもディフェンスもどっちも違う、どっちも良い。もうご飯食べた、もうご飯食べました。もう10時だからね。そう、もう食べたよ。今週初めてあやねちゃんの握手会。本当、ありがとう、嬉しい。2323が横浜だもんね。横浜一部ってな、横浜一部起きれるかなっていうのが心配。いや本当に横浜遠いし、だし9時からでしょ。なんで握手会の方が朝早いんだろう。オンラインの方がなんかまだなんか朝早くても大丈夫だけど、なんか握手会ってなるともう本当にやばい。準備何時に起きたらいいんっていう。そう、一部だよね。そう、横浜一部そう、なんかみんな一部撮ってる人いたらちょっとね、一緒に早起き頑張ってほしいんですけど、そうそうなんですよね。軽くだって7時にはさ家出るよ絶対。9時ってことは8時半には横浜に着いてなきゃいけないから、で8時には横浜駅でしょ多分、知らんけど。ほんでどうやって行くんだろう。歩きで行くとしたらパシフィコって横浜駅でしょ。そっから歩いて何分ぐらいかかんの。みんなどうやって行ってんの。みなとみらい駅、へえ。桜木町駅、あ、そうなんだ。へえ、あ、そうなんだ。みんな普通に横浜駅
だと思ってた。横浜のあれかと思ってた。違うんだ。あ、ヒゲタンさんタワーありがとうございます。ありがとう。みんな、そっか、だからみんなも8時半にはその桜木町とかついてないとってことでしょ。早っ早っ、大学の一限より早いんだが。日の出町、遊びに来たよ、ありがとうございます。ひななそつこありがとう。いや、こちらこそね、ひななそつこ携帯の裏にひななとのチェキ入れてる。ひななとのチェキ取っても入れてます。こんばんは。そう、1、2、3分なのでね、ぜひぜひ。もう取ってる人は決まってるのか。ピアス見して。ピアス、はい。ただのキラキラ石です。まつげ長い、綺麗、ありがとう。ママに感謝、ママとパパに感謝。こんばんは。アイメイク変えた？変えてないですね。なんかもう落ちてる、落ちてるからじゃない？ほぼほぼなんかもう落ちちゃったメイク。次パパも長いです。パパが長いね。パパのが長いかも。声がほぼ帰りました。あ、ほぼ、そう、ほぼ帰りってきました、声が。そうだね、うん、多分、まあ、100ではないけど90ぐらい帰ってきたかも。パパは誰に似てるの？わかんない。でも普通のおじさん、全然誰に似てるとかない。普通のおじさん。全然イケメンとかじゃない。うん。こんばんは。こんばんは。なんか後ろにお尻、あ、そう、これマネキンっていうかボディ、なんか大学で使ってたボディ、なんかマネキン、そう、服とか着せれるやつ。そうだから大学の時使ってて、
それです。え、そうだよね、なんかやだ、お尻さよなら。めっちゃ気になってた。そっか、そうだよね、黒いハートのバッグが気になる。あ、それは普通に黒いハートのバッグなんだけど、そう、それをマネキンにかけてた。そう、大学の、そうそう、大学の、大学で使ってたんだよね、あの服作る、あの大学にいたから。そう、あれでなんかあのトワルとか、なんだろう、あの縫ったりしてた、着せて確認してみたいなやってた。そう、確かに、なんか、なんかね、友達にも言われたんだよね、なんか写真で、なんか自分の部屋の写真をなんか撮って送ったの、そのなんかそういう話になって、そしたら、え、なんかマネキンいるみたいななって。そう、なえ、マネキンいんのみたいななって。そう、あ、マネキンいます、え、マネキンっていうかボディって言うんだけどみたいな、そのうちらボディっていうのね、だからマネキンっていうのがあんまり染みついてなくて、でも結構大学1年ぐらいの時から3年か2、3年から一緒にいるから、なんか相棒っていうか、全然何も怖くない。そう、え、なんか普通の教材って感じ、教材、うん、なんて言うんだろう、そう、なんかシャーペンとかと一緒の気持ち。うん、調理学科だったら鍋とか、そういう気持ち。あと、なんだろう、映像科とかだったらパソコンとか、そういう気持ち。うん。だから怖いとかない、全然。なんなら、あの頭の上にモモンガの頭かぶせてたりした、前。今はちょっとしまったけど、モモンガ。とか、モモンガの頭でなんか体みたいになってた。まだ使ってるの。え、なんかそう、やっぱり卒業してから服作ってなくて、でも作りたいなって思ってずっと持ってはいる。そう、結構高いから売れたら売れるんだけど、え、ちょっと売るのもったいないなっていう、まあ、インテリアにもなりそうっていう感じ。あ、美容師の美容学校の首のついたマネキン。あ、そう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 、そういうこと。だから美容学生さんってさ、なんかいっぱい頭持ってるじゃん。そう、ああいう感じ。かわいい。そう、え、かわいいよ。え、かわいいよ、こいつ。アイドルオタクのペンラ的な。あ、そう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 、そういうこと。そう、うちわとか。そう、普通の人からしたらさ、なんで真冬にうちわ持ってんのみたいになるけど、私たちは別にさ、あの、仰ぐためにさ、うちは持ってるわけじゃないじゃん、みんな。そう、なんかそういう、なんか、うん、なんだろう、相棒っていうか、うん、サトシでいうポケモンボールみたいな。こんばんは。今までよく相棒の存在に合わせなかった。え、そうなの、なんか、そう、うん、置き場所が違う、名前ないです、名前ない、確か名前つけてる人見たことないかも。
いや、みんな名前つけていいよ男なのそれって。うん、これは女の子、女の子のボディ、男の子のボディも存在はしてる。あんま売ってないけど、あの女の子用と男の子用で形違うから、そう、これは女の子用です。そう、みんなもぜひ買ってみて。6万ぐらいするよウエスト首入れて、そうなの、なんかウエストの幅とかもあのものによって違うから、そう、なんかもっと細いのもあるし、もっと太いのもあるし、なんかこう腕がついてるやつもあるし、なんかいろいろあるから、そう。でもメルカリとかだと、その私みたいな子があの売ってたりすると2万とかで買えるかも。でだからその 2,3 年の時にみんなでボディ買う時期が一緒で、一斉に買うんだけど、その先輩があのボディもう後輩に残すわっていう先輩が毎年1人2人いるのね。だからそれをあのお下がりだから2万ぐらいで買えるの。なんかそれをみんなでじゃんけんして、そのお下がりをもらう争奪戦みたいのしてる。だみんなもやってるの、なんか今もやってんのかなそう、なんか同級生もなんか多分誰か後輩にあげた子いると思う。そう、お下がり、これでちゃんと学校に置いてあってさ、卒業式の前の日とかさ、こうやって持って帰っていくんだよこれあのそう、なんか足ガラガラついてるから、これを引きずって電車乗って家帰ったりしてた。うん、懐かしい。お下がりとて無料だよ。そうだよ、だって6万もすんだよ。こんなの無料であげれないよ。私絶対嫌だ、そんなこんな高い買い物して無料で後輩にあげるなんて絶対に嫌だ。確かにね、そうでしょ。うん、でも売れない、まだ。うん、まだちゃんと使いたい。公園のゼロポジに置こう、邪魔で仕方ないフフ無症状とする先輩仏すぎる。いないです、知らない、そんな人は多分いないと思う。その確かにマネキンとかあるの、そうだよね。なんかわざわざ言ったことないから、なんか面白そう、なんか恥ずかしいわそうだよね、変だよね、マネキンの。初公開、そう、初公開みたい。なんかあんま意識してなかったけどなんかつり映っちゃってあんま気にしなかったね、面白い。メーカー、メーカーいろいろある。うん、メーカーいろいろありますね。うん、いろいろあるよ。
うん、そうだね、メーカーそんなないけど、まあ何個かあった気がする。おされカンパニー、そう、おされカンパニーさんもあのいっぱいあるよ、あの衣装部にいっぱいある。これ同じのじゃないけど。お、復帰さん、タワーありがとうございます。ありがとう。上半身上半身取れない。これは取れないです。これはあやねちゃんサイズよりちょっと大きいかも。なんかその原型、これが基本のサイズなんだけど、うちの学校では。そう、でも私よりはちょっと大きいかもしれない。そうね、まあでも、うん、大体同じかな。そうですね。チャム、ボディチャム、チャム、ウポチャムってこと？ウポチャムもいいよね。ウポチャム好きで、ウポチャムもなんか可愛いとは思わないけど、おもろい、シンプルおもろい。なんとかちゃもんねーってめっちゃ面白い。たまに見るウポチャム。そう、ポチャもそう見る。だから全然グッズとか欲しいとか思わないけど、シンプルおもろい。ポチャも、うん、たまにメンバーとメンバーでポチャもごっこするよ。せやね。うん。ちゃもねーって、そう。やばいよね、おぽちゃもやばい。ファミレスで爆食いするうぽちゃも好き。ここからここまでと、ここからここまでください。うん、食べるちゃも食べるちゃもって言って、そう、もう食べれないちゃも言った。じゃあおもろい。そう、なんか最近一番見たのはなんかマカロンで、マカロンなんだってお金が、うんぽちゃもの世界で。そうで、マカロンで車買おうとしたんだけど、全然マカロンが足りなくて買えなくて車盗むっていう。そう、おもろい。そう、ぜひみんなポチャマ見てみて、面白いから。そう、盗むの。マカロンが足りなくて、いやちゃもいやちゃもって。そう、握手会何着ようかな。何着よう、握手会。
パンチウサギの履くの履かないの履いてるんですけど、おもろいね面白いよねおパンチョおパパンチョおパンチウサギみたいなやつ、履くの履かないの履いてるんですけどっていう、あれ初めて聞いた時衝撃受けた。本当だ履いてるって思った寒いの、え寒いんですか、ジラピケで、あジェラピケね、えジェラピケでいい、もうパジャマでいい、いや本当にパジャマで行くよ、本当にパジャマで行こうかな、服選ぶ必要ないわ、パジャマむしろ着そう、パジャマいいのか、じゃあパジャマで行こうかな、ツーショット撮りたいやん、え、ツーショット撮れるの握手会って、パジャマでもいいの、え、私たちはいいよ、何着てもいいもん、履くの履かないの履いてるんですけど、いやね、とりあえず、まあ明日も早いので寝ようかな、風呂入って寝ます、ということでランキングを読みます。13位、カリネコでも好きだよさん、ありがとう。12位、チェルさん、ありがとう。11位、ナイナカメオシさん、ありがとうございます。10位、ピアノマン、ありがとう。9位、YSA73 さん、ありがとう。8位、カティ、ありがとう。7位、清水さん、ありがとう。6位、わたあめさん、ありがとう。5位、アシュラさん、ありがとう。4位、ほまれさん、ありがとう。3位、ふっきさん、ありがとう。2位、夏目あね大福さん、ありがとう。1位、ひげたんさん、ありがとうございます。ありがとうございました。バイバーイ。次はお話し会、違う、握手会です、握手会かな。バイバーイ。